ってらっしゃい。いってらっしゃいしたね。行っちゃったね。掃除機の前に、はい。よしよし。はい、取れるね。はい、ゴロンして。ゴロン。ゴロンゴロン。はい、か。お尻の毛がいっぱい取れます。昨日もやったけど、毎日取れる。まだだよ。キリがないね。ああ、もうちょっと頑張って。反対できる？反対ゴロンできる？こっちこっちこっち。そうそうそう。ああ、いい子だ。反対のゴロンもできるの。すごい。偉いね。偉いね。お尻は嫌だよね。でもいっぱい寝てるんだよ。嫌だ。尻尾も嫌だ。でもいいか。して。はい。はい、お利口さん。はい、お利口さん。よし。ちょっと待って、ちょっと待って。ああ、ブルブルするね。これ取れてんのかね。気持ちいいの？あんまり取れてないかもね。雨でもおしまかないとね。カッパ着るよ。待ってて。逃げない逃げない。ほら。これ着ないといけないじゃん。雨降ってる。これつけて。はい、こっちおいで。こっちおいで。カッパ着るよ。
あ入れて、お顔入れて、そうそう、あらいい子。あれなんかきつくなってる。きついよ。大丈夫ね。かわいいぐらい。やだね、カッパね。でも雨降ってるから。雨降ってるからね。カッパ着ていこうね。ね。なんかきついね。帽子かぶる。よし、じゃあ行こう。出発。して。びちょびちょ。びちょびちょだね。よし、頑張ったね。ちょっとこれを取って。あ、こっち来ていいよ。はい、頭。はい、じゃあゴロンして。ああ、顔先拭くか。はい、ゴロンして。ゴロンゴロン。頑張ったね。あ、でも。シャワー入ろっか。ねえ、そろそろシャワーの。そろそろシャワーだよね。もういっか。シャワー入っちゃおうか。シャワーするから。シャワーここ。ああ。やだよね。シャワーしちゃおう。あ、お風呂。シャワー行って。嫌なの。シャワー行こう。はい、シャワー。出た。はい、すっきりしたね。すっきりした。どうですか。ピカピカになりました。疲れちゃった。ドライヤーもして。うわー、毛がすごい。もう拭いたじゃん。
乾いてないもんね、まだね。ほらおいで、どれ。まだちょっと湿ってるね。でも偉かったね。シャワーしたらなんだっけ、なんかもらえるんだっけ、おやつもらえる。いい子にシャワーしたらおやつもらえるよね。おやつ食べる。いいな。待ってよ、待ってよ、そこ入っちゃダメね、入んないよ。おやつ飲んじゃうかな。よいしょ。